一番単純なのは、インターネットはね、どうしても自分一人で全部やらなあかんっていう状況だとしたら、もうインターネットの注文を受けるのは週に1回、あ、注文で、出荷するのはもう週に1回って決めちゃえばいいですか。土曜日だけ、その日しかやってない。あとは注文を受けるだけ、受けてみて、で、毎週毎週土曜日に、じゃあ、やっちゃう。一応これ、発注処理とか、受注処理のメール、ありがとうございます、メールが。それで自分やってますよ。あ、それはきついですか。だから自動返信。初めに自動返信が行くようになってるんですから、絡みショップを増やすから、あれでやってて、自動返信するようになって、その後にまたちょっと遅れますよ。で入金になってまで1回送って、で出荷したらまた送るんですよ。だからこっちが4、5回あるんですよ、これ。まあでも、これ日を決めた方がいいですね。そうですね。僕はそうやってますよ。僕も絡みショップでやってるんで。あ、そうですね。僕は TV ジャンプだよ。すごい。まあ、山本さんね。5回やりに行ったんですけど、僕もメール打ちます。自動返信とか打ちますけど、山本さんに聞いていたっていうのがあるんですけど、今ちょっと忙しいから、ちょっと遅れますよと正直に打つんですよ。だ2週間後ぐらいですよ。ということで、ためるんですもんね。全然そうです。ただ、本書き始めたとか、締め切りあるんで、その時間でできないんですね。どうしてもDVD作って。僕も一個一個焼いてるんで、1枚3時間かかっちゃう。そうですかね。それが10件あったら、ね、30時間かかっちゃう。で、夜中にやるしかないですよ。途中で止まってるかもしれないですか。途中で焼くのが。ありますよ。朝なんですか。だから停電とかあったら。紙の量多いんで。電源も全部殺さなかったのかな。そしたら全く業務ストップしちゃった。それをやりながら帰って、うんぬんかんぬん、全部仕事やるんで。できないんですね。だからその自分がちょっと時間空く時期があるんで、例えば締め切りが終わったとかね、脱稿したとか、そういう時にちょっと送りますけどいいですかっていうことを言って、で、いいって言った人だけ作るんですよ。はい。それでちょっと待ってないっていう人もいるんですけど、その場合はちょっと、まあ、もう物理的に無理だと、それはもう諦めないという形で、中小なんで、これ酒井俊夫さんもおっしゃってたんですけど、限りなく簡単にせなあかんって言ったんですよ。業務が、中小なんで、やることいっぱいあるんで、限りなく簡単ですよ。めちゃくちゃ簡単に仕事がないだったっていうのを2年前にアドバイスいただいて、ここは、ね、自分本位でいいと思うんですよ、ね、アウデート。そうですよね。お寺のね、営業の方はちょっと自分の方でやっちゃう。またあんだと思うんですけど、向こうの都合もあったりするんで。そうですよ。で、こっちはね、結構ね、ちょインターネット販売なんで、ちょっと今の時期は忙しいんで、繁忙期なんですけど、3週間後ですけどいいですかとか、2週間後ですけどいいですか、はい、自分の都合を正直に言ったらいいんだ。それは正直だなと思う人もいるんで、それであれば違う戦略を解決しようと。週に1回だけしか儲けないぐらい、もしくは2日だけ。ちょっと質問があるんですけど、はい、